私の栄光よ、私と共にあれ。まだまだです。はい、どうも、キャッシンです。本日はですね、こちら、天気が悪くとも崩壊を消滅させる任務を滞らせるわけにはいきません。 3.9 で新しく来たディランダルさん、この子を使って記憶洗浄を弱していきたいと思います。で、装備、ディランダルさんはダンテ1水の、まあ、完璧装備ですね。で、山吹、この子のね、ビクラントがね、マジで相性いい。このビクラントって7秒間継続するフィールド、これがね、後乗せニュートン、ニュートンのクールタイムが明けてキャラがその場にいないんだけど、武器スキルのダメージのおかげでニュートンが発動するっていう後乗せニュートン、これが使えるんで、このね、武器スキルがめちゃめちゃ使える。あと普通にペチン与えれば虚弱になった敵に与える全ダメージプラス 15%、 もうこれもね、もうこれだけでも強いよね、まあ、間違いない。で、聖痕はテス版ベートーベンニュートン、まあいつものテンプレですね。で、立社はリーダースキル、チーム全員の会心ダメージプラス 40%、 会心率値プラス 15%、 マジで強いよね。これとミョルニル、はい、ミョルニルで防御力、これ開幕かな、重要なのは。2回目はダンテが多分上書きしてるからグスタフしか発動してないと思うけど、まあまあまあ。で、グスタフとベートーベンがないと開幕からミョルニルが打てないと。で、このパーティー、この装備で地蔵やっていきたいと思います。まあ、地蔵って言ったらこの子、シオンが多分一番適正なんだけど、シオン、トリエスとかダブエスになっている人ってあんま初心者とか無理だと思うんだよね。もはやもう お金で解決できるとかそういうレベルじゃないから、これ長くやってきた人だからトリエスになってるって感じだから、だからそう考えるとこのデュランダルさんは、デュランダル、指示をください。初心者救済だよね、本当に。 S でかなりいい手数出ちゃう、しかも気持ちよく倒せちゃう。で、地蔵をやるときのポイントがあって、まずモーションが2つ、飛びかかりプラス三段切り、これが来ないとね、高得点はまず出ない。でもそれさえ来ちゃえば高得点出るって感じでしたね。 EP がジャスト100溜まるの、本当に芸術。これ考えたあのビリビリの本家の人が動画概要欄に貼っときますけど、あれ見た瞬間ね、鳥肌立った。で、やってみて、こんなんできんのかよと思ったけど、やってみたらちょうど EP が100ぴったりたまるので、鈍色とかあの EP 追加ついてません。 EP 追加はついてない、1個もついてない。なのにもかかわらず綺麗に100ぴったりたまる、もうこれね、本当に芸術。とりあえずやっていきましょう。私の番ですね。まだまだです。ブローニャ作崩壊降臨、システム警告、強敵発射。私の番ですね。
まだまだです。私の栄光よ、私と共にあれ。まだまだです。まだまだです。どの戦闘も全力で戦います。